いる。いるよ。いる。いるの。こういう状態で。一応餌が、はいはい、全部落としちゃったんで、これ今餌を食べてるんです。はいはいはい、あのついてた中にも餌があって、はい、たりしてたのをお母さん、はいはい、刺されるからこれ刺されるぞ。すいません、これ攻撃してきました。あ、してきました。へえ、もう女だったんだ。でこっち側に蜜があって、はい、こういうようなあれだったんだけど、はい、早いね。うん、え、こんな1週間で1週間で、そう、いや産むとね、うん、1日で、はい、あの一面、はい、あの量が産みますから、2000匹ぐらい以上、ね、うんうん、やる気になると、やる気になると。へえ、この上のところが、はい、ちょっとそこの畑の人が蜂蜜好きで、うんうん、俺はあんまりこの酢蜜って食べないんだけど、はい、こうやって食べる人も好きだから、はいはい、日本ミツバチの中からいるって、それこそさ、うん、あの綺麗な黄色だと思うんですよ、これの上についてた、はいはい、この状態の蜜ですから、はいはい、うん、これはあれなんですけどね、両鉢で、はい、ダニ対策でオスを産む、あ、はいはい、ここにダシを入れるって、ヘギ板くっついてるってね、これ今で切ってやって、うん、まあこれ後で全部捨てちゃえばもうあれするんですけど、はい、全部こうやって入って中見るとダニも多分入ってたりするので、そんなに数はないですけどね。よし、これどうやって処分してます？これもあの埋めちゃいます。基本的に誰も入っちゃうんで、中にはこれで、これも考えてみれば蜜蝋なんで、まあそうですよ。取ろうと思えば蜜蝋も取れる、まあ量、まあ、まあ、いくらも取れないです、ね、ないんで、やっぱり蜜蓋、ここの蜜蓋の方が、あ、蜜蓋これ蓋ですけど、蓋の方が取れると思う。それよりも穴に入れて、うん、埋めちゃった、ここ埋めるところとりあえずたくさんあるんで。っていう感じですかね。最初の開けた時とかね、この時ぐらいですかね、煙がなんとか使える。ああ、なんとか使える。なんとか効果があるかなって。ここの蜂はまたとりあえずおとなしめの蜂。おとなしいですね。蓋開けるの、うん、来たら、うん、もうこれ持ってて開けたそっか、そういうことか、あの洗車機の車洗車機の回すのやつあるじゃないですか、あれとあれがタダで1枚こうやってビューってやってこのグラスがついてる。
鍋で、はい、割とマーキングしてるんですよ。はい、あ、これが何かの目印なんで、下でやって産卵まず入れたら、はい、今逆になっちゃってるけど、はい、入れたら頭こっち側に入って、はい、産卵始めたら真ん中できて、はい、蜜が入り始めたらこっちって、で蜜が入り始めたらこっちって、この間抜いた時に全部たまたま逆になっちゃったんだけど、こっち側になってる状態、はいはい、これの位置で、はい、今巣箱の中がどういう状態かっていう、大台がある時には2つ打ったりとかして、うん、はい、ここに大台があるから気をつけろとか、あ、はい、ちょっと見る、はい、あれは2つ打っとくとか、うん、はいはい、これは蜂屋さんによって色分けもうちも前はしてたりしてたんだけど、うんうん、めんどくさくなっちゃって、もう1でいいやつなるほどね。神経質なあの人は、はい、もう8時、7時、8時でこの作業を終えるんですよ、うん、はい、そうしないとその人というのは行って取ってきてまだピシャピシャの蜜をここに入れちゃうから、はい、はいはい、あの要は、ね、夜のうちに圧縮したやつを取れっていうんで、はいはいはい、だから本当はやるときは朝一でやるこれですね。はい。これでもつきすぎ。このくらいで見たとるか。もうちょっと浅いところ。はい、蜜の溜まり具合ですね。ここをね、持っちゃった方がいい。飛んで、はい、ババってこうや。あ、これ。いや。そうね、もうちょっとね、うん、思い切ってやらないと。難しいって、蜂を傷つけないようにやるか、落とすか。はい、で、あとはこう、払う。はい、この払うのも、はい、弱いと蜂飛んやんないけど、はい、強すぎちゃうと、はい、痛めるからとかつって。はいはい、やってこう払うから、はい、そうそう、そんな感じで、はい、もっとパッパッてちょっと大丈夫、はいはい、そんで、はい、またこっち側もつくんで何回かやりながら、もうほんで平気です、はい、もうそれで持っていっちゃった方が、はい、はいはいはい、新しいのを埋めてここにグッて押し込んだ状態、はいはい、うちがやったんじゃなくて前の、ここに砲台がポコってこうできるよ、まあ、このこういうやつと同じですね。そうそうそそれを持ってってもらって、はい、ここで再密にしますので、こっち温めるんですね。
カメルっていうよりも、うん、その油とか蜜がついてると、はい、要は油で刃物が切れなくなっちゃうんですよ。はいはいはい、いう感じですかね。あ、滑りを良くする、ね、そう。刃物、この包丁を入れた時と、はい、この状態だと全然進みが違うんで、重さが違うんで、はい、やった方がいいです。先っちょ。で、もしこうか、こうか。ちょっといいですか。ちょっと手離す、はい。この状態、こっちの方がいいかもしれない。腰があれで、はい、ここを持ってもらって、はいはい、で、この時に親指を必ずここ、うん、ここでそう持っちゃってた方がいいです。はい、こういう感じで、そう。先っちょでこう。そうそうそう。な、見てるほどな。あ、間違えた。簡単じゃねえんだよな、これな。うわ、スパンって本当にいっちゃいそう。ここで重たくなっちゃうでしょ。重たくなります。あ、ごめん。あ、いいです、いいです。あ、それね、取らなくてもいいです。大丈夫なんですか？あの、取ると下がるんで、はい、逆側やった後に、要は蓋しとく状態。あー、ここでどんどん垂れちゃうから。そうそうそう。あの、ならないとみんな一つ一つ落とすんだけど、はいはい、落とさなくていいよ、つって言って、それこのままやって、裏やった時に最後に、ビューってやって。あ、はいはい。で、すぐにこの分離器に入れると。そうそうそう。あー、なるほど。うわ、結構重たいですね。もうね、これね、もう蜜の油っていうか蜜のあれで切れなくなってるんですよ。本当だ。最初の刃を入れた時って違うでしょ。日本の、あ、日本刀で人を切ると3人目で切れなくなるっていうのと変な話。怖い怖い話。まあ、そう言いますよね。油で切れなくなる。だから刺すって言いながら結局、うんうん、あんな自害劇みたいに何十人もバサバサ人切れない。人の油で切れない。そしたら、はい、あ、ここでここでもうやるんだ。で、本当だ。日本蜜蜂こんなじゃないです。うん、すぐサラサラいくよんな。別にこんなお湯で洗いたくならないです、ね。うん。ね、全然粘度が違うんだな。うん、違う。で、ここで拭いて。そうね、水分を取って。で、いろんなことところを少し。見ててわかるよ。あ、進んでんな。ちょっと深くいっちゃう。あ、いいです、いいです。その分、あの、後で鉢盛るだけなんで。はい、鉢盛るだけ、刺しが盛ればいいんで、うん、こんな感じ、はい、ここら辺もちょっと危ない。その時に親指を気をつけてもらわないと、はい、シュポっていっちゃうと行きますよ、うん、こんな感じですか、うん、で、はい、裏返しをして、うん、これ私やってたんじゃ日が暮れちゃうな、これちょっと、まあ、体験なんでやってみますか。あ、僕ちょっとね、ちょっとさっきみたいな手がね、ええ、すいません。一応このこんな感じなんだっていうのを、それやっと今だ。本当、私がやってたんで本当日が暮れちゃう。すごい重い。わかるわかるね、ね。もう入れて3センチぐらい上がっただけで、うん、そうですね。もうぬちえっていう感じが。ここでやった時こうやってスーって入るんだけど、もうここの段階で随分違うし。はいはい、なんかね、蜜ろの質が違う。うん、早くね、歩きが飛ばされる。わかります。少しだけやったことはあるんだけど、なんかできない、やっぱり。確かにね。綺麗に切るのが。なるほどね。普通の野菜切るのが。
そんなベタベタに乗らないもんね。そうだな、そうだな、うん、ちょっとスルスルって、うん、壁のとこまで切ったって、まあ、多少はね、だから、まあ、鉢が後でこしらえてくれると、自分のあれで盛るんで、土台があればいい。なんか、あ、これ、あ、いいのか、蓋閉まってんだもん。すごい振動だ。いや重いからさ、やると結構いけるでしょ。あ、もう今ので、いいの、今のでいいんですか。こういう状態。あ、はい、え、今どのくらいですか。あ、早っ。これが、はい、水詰まってるじゃないですか、はい、これが抜けるとこういう状態。へぇ、早いね。あ、これからもうちょっと トップスピードでぐるんぐるんいくのかなと思った。あ、もう今ぐらいで。そう、あんまりやると、はい、ここのあれ比率が今これ割と高いんで、はい、こっちに押し付けすぎちゃうんですよ。はいはいはい。それでも結構中回ってますけどね。へえ。早いな。早い。じゃあもう多少カタカタしてても全然問題ないですね。なんかもうここは問題ないじゃん。問題はそこ。あの硬い分にはあの水が。ああ、はいはいはい、されていかないっていう。そうそうそう。だって結構回りますよ。おー、本当だ。あ、いい匂いする。本当だ。大変みたいだな。ねえ、いい匂い。甘い、うん、もう蜂蜜の匂い。へえ。え、でこれでどんだけ落ちてるんだろう。脱げ落ちてますよ、あのそこ。あ、もうもうもうこのぐらいいった。結構落ちてる。うんうん。へえ。でもこれで、あれか。でさっきの重たいのが、うん、これが抜いた状態で。ああ、もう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 、パクパク。これはあれですね、重さにバラつきがないから。すごい回ってる、うん、もう大丈夫。裏返すだもんな。うん、そう、もう落ちてる。あのこれはこういうやつ、安いやつだからあれなんだけど、こう放射状にして、はい、ありますね、入れ替えなくていいやつとか、はい、こういうやつでも、はい、パターンってこう、はい、なんかね、機械が、はい、このあれが構造が、はい、俺もよくわかんないんだけど、うん、そうやってこういちいち入れ替えなくていいっていうやつもあって、はいはい、一番楽なのはこう9枚とか16枚、はい、いっぺんにできちゃう。もっとこのドラム缶の大きさのぐらいのやつでやって、うん、この回すのもモーターで回す。モーターで。で、もう一回回す。多分このぐらいで途中であの圧がかかったりとかすると蜜が上がってきて下がかき増しちゃってる状態。あ、まあ要は3枚分っていう考えで作ってあるのかもしれない。やるとなかなかぐるぐる回ってる時はそれはもう入れすぎ、取りすぎちゃって、うん、うちあたりはもうめんどくさいと9枚ぐらいやろうとか、今日はそんな数ないからいいけど、うん、これが50枚ぐらいあると一人でこれやるとなると、もうできるだけやろうっていう頭になっちゃうんで、そこにもうセットしてその量を見ながら、そう、あの取れなきゃいいやつって言って、こぼれなきゃいいやぐらいのイメージで。
白い蜂蜜、ほら。ね。すごい。ね、糖度が高いから粘度が、糖度が高いっていうよりも、その粘度が高い。はいはい。うわー、ほんとだ。やっぱ冬は結晶しますか？しますね。糖度高くても結晶はする。電子糖度計だ。うちもこれ買おうか。うん、なあ、日本はな、あんまちょっと上がらないよね。糖度上がらない。76とかですよ。81.9。 うわすごい。あ、82ぐらい。ほんだ。今ね、すごい爽やかな感じなんだけど、そんなに糖度あるんだね。ね、